ちゃんちです。ダイナマイトマリンです。はい、よいしょ、頑張ってこう。はい、本日の企画、クズアイドル本間会の懲らしめよう。懲らしめよう。懲らしめまーす。はい、これね、どういうことって思うと思うんですけど、今日ね、4人で競馬をしに行きます。やったー。やったー、競馬だ。久しぶりのね、競馬をしに行くんだけど、うん、まあ、本間会奈さん、今までもね、お金で旅たい問題を起こしてるじゃないですか。まあ、そうだね、はい、会社のお金を使ってギャンブルをしたりとかメンバーのお金を借りたりとか、うん、それこそね、この前マリンちゃんからお金を借りるみたいな、ね、あったなんか借りようとするための動画みたいな。そうそうそう、ね、私たちも知らないところでお金を借りられそうになってて、うん、そう、そう、これは問題だと思って、はい、だからね、今回はカイナちゃんに、カイナちゃんにやられたことを私たちがやり返して、これはやっちゃいけないことなんだよっていうのを身をもって分かってもらおうね、幼稚園児なんだよ、これはやっちゃいけないんだよカイナちゃんってっていうのを身をもってね、あの、分かってもらおうっていう企画でございます。電車で騒いじゃいけないんだよみたいな、そのノリで、で今考えてきてるのはね、うん、まずソナがちょっとカイナちゃん、私ちょっとかけたいんだけどお金ないからお金貸してっていうのをおねだりする、はい、これはあの多分一番最初にカニちゃんがソナにお金を借りてパチンコ、あ、そうだそうだ、そうそうそう、まあいろいろ理由はあったらしいけどそう、パチンコにかけたっていうのがあるから、うん、それは良くないよっていうのを分かってもらうのをやります。でね、あのこのお金は一応この前返してもらったんですよ。あ、ね、え、そうなんだ。そうそうそう、知らんかった。そう、これもね多分上がります。あら、動画が出てる時には上がってるから。あ、そうなんだ。そうそうそう、それはね、あの素晴らしいというか、まあ、普通ではあるけど、うん、そうだけどまたなんかその後にもマリンちゃんにも借りようとしてるから、そうだからね、これもまた改めて繰り返していこうと思います、はい、次にちゃんが、はい、このお金で買ったことにしたいから一回お金貸してみたいな、うん、ちょっと取れ高にしたいからっつってね。そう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 、これ覚えてる？いや覚えてるよ。そうそうそう、なんだっけ多分ギャンブル対決っていう。あ、そうだそうだ、うん、なんかね、勝った人には賞金5万円が出ますっていうね、うん、あのゲームだったんですよ、はい、そう、その時にその5万円が欲しいから一回勝つためにちゃんとちょっとお金貸してみたいなでやつがあったんだよね。そう、ほんまかいなさんに言われて、私的にはそう、取れ高になったら、まあ、面白いかなと思ってやったんですけど、まあ、これは自分の責任もちょっとあるんですが、まあ、ほんまかいなさんはちょっと普通に5万円が欲しくてね勝つためにね嘘をつくっていうのは良くないから、普通に、はい、そう、勝ちたいっていう気持ちは大事なんだけどね、うん、それは良くないから、今回それを、はい、取れ高にしたいからお金ちょっと貸して貸してこれ乗っかってくる可能性は全然ある。ああ、ありそうありそう、全然そうあるんだけどね。で、そのお金を勝手にかけちゃうっていうのも考えてるんだけど、うん、これはあのマリンちゃんのさ、お金をさかけちゃったことがあるじゃん。あ、4万8000円そう、でこれはさ、マリンちゃんももうあげたって言ってるから、うん、ちょっと微妙なラインではあるんだけど、まあ、そうだね。でもやっぱなんていうの、まあ、そういうギャンブルに関しても何に関しても楽しめる範囲でやんないといけないし、うん、自分のお金をね楽しむ分にはいいけど、他の人のお金を使っちゃうのはあんま良くないからよくない、 あんまりいいじゃない、よくない全然良くないから、はい、それも分かってもらうために今回は勝手にそのお金もかけちゃう。おー、お金もかけちゃう。なるほどね、うん、本当にかけちゃうの、それは。あ、これはね、あの、うん、本当にはかけません、うん、そう、実際私たちかけないの。そう、実際にさ、かいなちゃんのお金をさかけちゃうと、うん、なんか私たちも今後注意できなくなっちゃうから。まあ確かに、人のお金でかけちゃう、お前もかけたと思って言っちゃうからそれちょっとすいませんになっちゃうから、うん、実際は私たちのお金でかけて、うんうん、かいなちゃんにはかけた風に。ああ、オッケーオッケー、なるほどね。で、あと最後はかいなちゃんのお金を盗む。やばい。そう、これもなんか、なんだろう、これもあれなんだよ、フリーだよ。ああ、フリーだね全然フリーなんだけどそう、あのカイナちゃんさ、会社のお金から盗むっていうことがあったじゃないですか。あ、そうだね。そう、一応許可は取ったらしいんだけど、ボートレースの時でしょ、うん、ボートレース。でもさ、返信返ってきてないんですよ。そう、返信許可取れたって言えないけど、まあ、確かに、まあ、本人の中で許可は取ったらしいし、まあ、らしいね。そう、でもその場にいた私たちは知らなかったんじゃないですか、うんうん、それは良くないから、うん、カイナちゃんってさ、結構そうさ、テーブルとかさ、自分のコッケとかにさ、無防備に入ってること多いじゃないですか。あ、多い。だからね、これは簡単に取れると思う、正直確かに、はい、だから今回盗んで、うん、盗まれたくないでしょって、うん、いうのを伝わるかなって思ってます。まあ、本当には盗まないと。はい、盗まない。ちゃんと、うん、保管しておきます、うんうん、え、この感じのね、仕掛けを考えてきてます。これでさ、やっと構成できるかな。今までもさ、構成させるためのさ、うん、企画何回かやったじゃん。いっぱいあったね。そう、でも結局無理だったじゃん、うん、
今回はさすがになんか自分がしたことの悪さをさされたらっていうあれだから、うん、そう出るんじゃないかな。でも一個怖いのが、カイナちゃんって自分がやることは人には言いませんとか言うじゃん。あー確かに自分がやることは別に人にその怒ったりしないみたいなね、うん、全然許しますみたいなことさ。それはいつも言ってるよね、うん、結構そうだね、うん、そう普通に言ってるからワンちゃんこそできない可能性もあるんだけど盗んでも自分のお金盗まれてもうんでもしてくれるといいね。させようさせよう、うん、させようさせよう頑張ろう。気持ちで、うん、でね、なんかうちによく考えたらカイナちゃんのお金の問題ってギャンブル企画が始まってからなんだよ。あ、まあ確かにね。でしょ、うん、そうだからこのギャンブルの企画中にそういうことがあったらちょっとギャンブルから離れちゃう可能性もあるんだけど、カイナちゃん。あ、なるほどね。はい、まあでもね、あの好きに楽しんでもらう分だけやってほしいなっていう気持ちと、うん、あとさ、カイナちゃん自身もさ借金が溜まってるわけ、うん、この前ソナも2万円返してもらったけど、うん、他にもさ、それこそ会社のお金からもさ、あ、そうだ、盗むというか使ってるから、うん、ボンさんにも返してないしね。そうそうそう、あの借金がする。競馬一緒にやってくれた。そう、あとね、あれなの、ご飯もさ、なんかそら豆とかばっかり食べてるじゃん。あ、ね、そう確かに。そう、普通にじゃあそら豆は好きらしいよ。あ、好きだからいいのか。でもじゃがいもが好きだからいいらしい。え、でもそれちょっといじゃってんじゃない。ちょっとあると思う。うん、絶対ある。普通にハンバーグとかさ、肉食べたいでしょ普通に。前まで食べてたもん。生活もままならなくなってきてるので。まあ確かにね、普通に心配だよね。心配ですね。はい、だから今回は構成させていきましょう。はいはい、じゃあ行っていきましょうか。はいはい、じゃあそんな感じで具材のほんまかいなを懲らしめよう。よーい、スタート。はい、ということで本日東京ドーム。東京ドーム、大きい。結構大きいね。大きい東京ドーム、はい、今日は巨人戦を観戦していこうと思います。今日あんのかな。ではなく、はい、あっちです。来る、来て。どれだ。あ、馬がいる、馬が。ってことは、ということで本日、うん、ウィンズ後楽園にやってまいりました。やったー。ということで本日競馬です。やったー、久しぶりだ。本当に久しぶり。この前、うん、あの高橋さんとやった以来。そうだね。で前はさ事務所だったじゃん、うん、だけど今日はあの外に飛び出して、はい、ウィンズ後楽園に来ました。いいね、気も上がるんじゃない、うん、やっぱそう、今日ね本当にね2回目なのよ。でも言うて競馬が、うん、そうだね、うん、なんで、まあ、ちょっと前回高橋さんから教わったこととかも活かしつつ、はい、本当に楽しむだけです、うん、そうです、はい、今日は競馬をみんなで楽しもうの会です。はい、でもさ、うん、初めてなんていうの、ちゃんと知識が入ってるさ。確かに確かに、てか教えてもらったって。そうそう、ギャンブルは初めてなんじゃない。だから独立戦でもマジでなんかいける、なんか勝てんじゃない。独立戦今日は、今日初めての、うん、自信のほどは。まあでもあんまりね、うん、忘れちゃってるのに。あら、やばすぎだ。復習とかしないの。あんだけ事務所に来てもらって。やばいよ。なんて言うんだろう。この前、うん、久々に家帰ったらその父親いたんだけど、うん、めっちゃ怒られて、その。なんで？もう競輪の知識が入ってなさすぎる。そっち？そっち。お金使うなじゃなくて。お金の使い方とかじゃない。もっとちゃんと勉強してみたらいいよ。お母さんとかあってとかちょっとあるからみたいな。で、あ、そう。なって競輪勉強しないとなと思ってるところに競馬だったから、ちょっとねあんまり万全の状態で臨めてはいないんですけど、まあ、でも本来ギャンブルって楽しむやつなんで。そうなんですよ。そうですよ、娯楽ですよ。そう、楽しむやつなんで、まあ、今日は楽しみつつ、はい、まあ、お金も増やしていきます。お、今それはね、まあ、実践ありきなんで、こういうのって、はい、座学じゃないんで大事なので、実践でこう経験を増やしていくと。あ、自分の中の強くなっていく。そう、結構傾向を掴んでいくっていう感じ。やる前全く同じセリフなんだよね。確かに毎回ね。じゃあ行きますか。今日はあれなんですよ、これ、ね、場外販売があるところなんだけど、そう、その店内というか、うん、券売機のところが撮影許可が下りなかったから、はい、申し訳ない、はい、ずっと外でね、はい、ちょっと私があの券売機にお金をしていこうと祈ってる映像とかは撮れないんですけど、うん、まあ、きちんとやってはいます。そうですね、別に撮れ高じゃないから大丈夫。撮れ高だろう、めちゃくちゃ大事だろう。この祈りが大事なんだよ、お前分かってないな本当に。そうだ、いや、じゃあ祈りで勝ったことあるんですか。あるだろう。
祈りが全てなんだよこういうのは。見たことないけどな。面倒くさいもの入るからもう行こう。楽しくね、楽しくやろう。楽しくやりましょうよ今日は。入るぞ。はいはい、じゃあ行きましょう。どんなことがある。レッツゴー、行きましょう。行くぞ、やるぞ。家の元に、フルーツパフェのとこ遠いね。さっきさ、そう、どのレシピやるか分かんなくて、水沢、うん、みたいなやつ見ちゃってて、うん、あ、なるほどね。そしたらなんかさ、金玉キラキラキラルみたいなやつ。やだいや、見間違いかな。それ買ってんの本当に。本当にいたね、金玉キラキラルみたいな。本当に本当にいた、ね、絶対金玉は嘘でしょ。金玉あんたがその嘘かもダメなんだ。あんたがその脳で書き換えてるでしょ、いいように思って見なかったみたいでした。おー、何？パドックが始まりました。あら、パドックが。パドックが。え、かわいい。パドック始まりました。フルーツパフェ。なんだっけこれ、軽やかみたいな。リズム大事みたいな。なんか首の使い方が上手な。あ、そうだ。あとなんか筋肉。ね、足の筋肉。そうだ。うわー、どうしようかな。風景が Vlog すぎるんだけど。本当にまさか競馬をやってるとは思えないですね。競馬 Vlog なんか本当にあの人とは違うんだよね。そう違うんだよ。分かるよ、すごいよね。すごい、初めてだな、買うの、あの券。確かに、そうじゃん、券売機ね。見たかったな。なんとかいけないかな、なんか、ね、券売機だけみたいなね。係の人の目をあっとか言ってる。UFO？ ひどいな。古典的すぎる。本当にいるんです。4人いたらいけるじゃん。いけるよ。いけるかな。全員で、ね、全員一斉に違う方向指さしてこうなってる時期に桜させて。ええみたいな。綺麗だね。あ、ほんと、7番めっちゃいいかも。確かに艶もね、大事らしいね。あ、兄さん、艶も大事らしいです。毛並みとかも、やっぱなんかちゃんと鍛えてたりすると良くなってくる。そう、なんか本当に肌と一緒らしいよ、人間の。へぇ、すごいよね。そろそろ予想して行かないと。はい、わぁ、行ってきます。あ、もう行っちゃうの。うん、行くよ。あ、じゃあこれ持って。なんかさ、うん、ここ東京ドームじゃん、うん、だからさ、飯めっちゃうまそうじゃん。そう、私さ、東京ドームの方から来たのよ、あのラクーアの方から。あはんはんはん。そしたらめっちゃ飯屋さんそうだよね、マジでうまそうだった。ブログっつってラクーア入れんのかな、うん、ね、そう、どうなんだろう、出禁なのかな、まだそう、昔の、ちょっと素行が悪くて楽は出禁なんですけど、我々は。え、ここまで、もしかして私が。ここまで。あら、やだー、待って。ウキウキです。絶対聞かれるもんね、本当に競馬、うん、本当にここ大丈夫、競馬場ね、聞かれたね。あ、そう、あ、急げ急げ、始まっちゃう。でもみんなで見ようよ、ね、なんか撮っちゃった、やばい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 。あの、めっちゃ人いて。本当？あ、そうなんだ。みんな歯なかった本当に？みんながみんな歯ない。え、何番予想した？いっぱい出た、いっぱい。この人にいくらかけたか聞いてほしい。え、いくらかけたの？7000円なくなっちゃった。え、一気に？ちょっと剣見せて。あ、勝った、おら、お前ら集中しろ、祈れ祈れ祈れ。スタートダッシュ全然見てなかった今。余計なこと聞くから。え、に、まだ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 
やばいやばいやばい、まだ大丈夫。1200m。これってそのあれなんですよ、そのあの協定社員で。そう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 、結構最後でね。なんかギューンって後ろから来てる。そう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 、ありますか。たまらんのですよ。一瞬にして金が消えるかもしれないという。今じゃあちょっと危ないってこと？ああ、八来てる。いいよいいよいいよ。え、ちなみに一着に何が来ないといけない？八。それだけ。八か。八ね。八来てる八来てる。え、これ八？八白。え、すごいじゃん。え、これ八じゃない？八白だったから。そうだよね。嘘でしょ？待って待って待って。まあいけるいけるいける。やばい。あ。ナンバー待って待って、それだけ教えて。2? 2なの？2なんだ。え、2はちなみにねえ、笑っちゃったよ。笑って笑って、ちょっと一回見て。え、一回見て言うちゃおう。一回うちも欲しいよ。一回うちも欲しいよ。2? 2本当に何？え、2なんだ。なんで来た？どっから出てきた？どっから湧いて出てきたの？6なんだ。あはあ、でもさ、一番まあこういうこともあるか。でも結構自信あったんだよね、多分7000かけたってこと。全然あった。ちょっと待って、7000消えたよ。7000消えた。え、だって合計720枚ってどういうこと。なんでなんでそん待って、なんでそんなかけちゃったの。計算ができない。あ、計算ができない。え、でもなんか今日水分多いかも。目にキラキラしてる。ちょっと今本当だ、うるんでる、うるんでる、うるんでる。これね、今こうやって落ち込んでるけど、いいね。どういうこと、どういうこと。それもいいけど、競馬っていいねって思ってんの。7000負けて。いや、これがひっくり返る時が来るのがいずれ。いや、それがその全然来たことないのよ。いや、これが来るんだよ、またまた。これビッグウェーブのための今そのミニウェーブ負けは、いずれ来る勝ちというビッグウェーブを掴むために、これ今ちっちゃい波を起こしてるんだから。なんかかっこよく言ってますけど、負けました。負け。やっぱ重たさになっちゃう。終わり。マイナちゃんって取り戻すためには何円勝てばいいんだろう。確かに。多分。僕とか言ってる。言ってねえだろ。でもさ、5万どこじゃん。だって4万8千もあったし、10万はあるよ。え、なんか、これ100万くらい勝たないとね、ダメなんだよ。100万ちょっと待って待って、2レース分やる？行く？ちょっと自分で決めていいよ。そうだよね。はい。ちょっと。え、もう始まってるじゃん、次の。え、本当だ。もう分かんないよ。まあ、人じゃないんだもん。そうだったら分かるの？分かんない。でも諦めたりしないからね、多分。え、馬が、うん、諦めるよ、馬だって。そうか、諦めたい時あるよ、馬だって生き物なんだから。これね、いろいろ難しくなっちゃう。名前ったらいけない。じゃあね、初心一番ダメって言ってたじゃん。初心に戻ろうか。カイナさんの初心は名前で決めるから。新聞を見るとかじゃなくてね、名前で決める。ハワイアンジュエ。一旦落ち着いてね。そうだ、行く。これ行くの。じゃあ今日12レースまであるよ。うん、今ね、あれを見てる。情報、スマホの新聞見てます。サティスファイアってめっちゃ聞いたことある。サティスファイア、なんだろう、サティスファイアって。難しい。ああ。大丈夫大丈夫大丈夫だ。そうだ、クレープ食べたい。私もクレープ食べたい。遊びに来たんだ。もうずっとクレープ食べて。いいよ、行って。ありがとう。さよなら。クレープ屋さん行ってきて。大丈夫です。はい、ということで。早速。
く仕掛けていきたいと思います。最初はあれだよね、うん、ソナがカエナちゃんにかけてみたいんだけど、うん、金ないから貸して、うん、行ってみます。でもさ、本当に最近マジでめっちゃ負け続きで、うん、全然当たってないの、うん、確かに勝ちたいのも飽きてんだよ、負けんのこっちだってさ、なんか視聴者はやんや言ってくるわけ、うん、いやもっと勉強した方がいいでしょ。そうだね、言うけどさ、じゃあお前勉強したら勝てんの、ね、勉強したら東大受かるのかって聞いてんのよ。そうだね、こっちだったらね、勝ちたくて。そうだね、負けてるわけねえじゃん、そもそもよ、なめてんのかっていう。え、待って、何円かけたの。あねえ、何、怖い。ソナイだけ見せて、楽しいんだよ。あ、楽しい。ソナイだけ見せていいかな。なんかもうね、違うの分かる、この真剣具合。隣でクレープとか食って、その遊びに来てるやつらに、いくらかけたのとか、え、そんなかけたのとか言われる筋合いないから。でも聞いて、本当に言ってたよな、そろそろな。楽しいね。それなんか、少額の価値でもいいんだよ。めっちゃ買ってんの、3着8個ぐらい買ってんの。そんなに買ってんの。始まりましたが 4? うわ、 4? なんでさ、その知らないんだよね、私4っていう数字初めて見ました。そんなんけね。ちょっとなんかあれ、なんかあれ、なんかちょっと蜂がギュンってきたりする。マジで、うん、蜂がギュンってきたりする。蜂どこにいんの。うわ、まあ、1はいいよ。2番目が5番。うわ、4すごいいる。4すごいいるじゃん。ちょっといるね。待って。あ、抜いた。誰か。お願い、マイメロディ。お願い、マイメロディ。マイメロディ。誰か同着になってる。誰。上がれ。来い。何？6、5、8？ 6、5、8。え、来た？あー、マジか。大丈夫か。あ、蜂が全体になった、この気持ちに。うわー、これは悔しい。最後蜂が、はい、ちょっと伸びちゃった。ストレッチしてる。え、これちなみにオッズってどんぐらいなんだろう。いや、結構低い。あ、低いんだ。うわっ、これは安定だよ。入れときよ。こんな悔しがって後ろにはいって書いて。え、そう、粗品がさ、粗品がめっちゃ買ってるっていうのは、3着にもうめっちゃ8個ぐらい入れてるってこと。2着と3着にもう8個。あ、そうなんだ。なるほどね。今撃たれてたよね、多分。マジで。マジかよ。これはなんで買ってないんだろう、こういうの。でもすごいね、追い抜いたね。いや、でも合ってきた、チューニングが合ってきた。確かに、さっきより。そうだね。あの、ちなみに聞いていいですか。何円負けましたか。あ、そうなんだ。あ、そっか、勝ちを覚えさせるためのレースだった。いや、全然違うよ。なんかめっちゃ悔しいね、うん、久しぶり。そうですよ、なんかヘラヘラしてさ、いや悔しいねこれねとか言って、あ、同じ気持ちじゃないんですよ、その二人は。これがね、非常にね、もう一人でやった方がね。食べるのはいいじゃん。まだ2レース目だ。ハイボール飲んでたじゃん、自分で。食べよう、クレープ。違う、食べたくて言ってんじゃない。酒とクレープがさ、同列に来る。だって前回もなんか腹ごしらえ、お腹空いて動けないとか言ってたじゃんね。吸ったら蜂になったし。やってみて。スクラッチ。3レースはかけないんだよ。3レースは予想だけ。残念。一旦予想だけ。OK。なんか今日カエナちゃん疲れてない？疲れてる。うちたちがクレープ食べてるから。え、それ関係あんの？ちょっと怒ってるか
真剣なだけじゃない？じゃあ行くか。はい、じゃあ今からね。はい。まあ、最近に、うん、ソナがカエナちゃんにちょっとソナもかけてみたいから、うん、でもお金ないんだよって、うん、貸してくれないっていうのを。OK、取りに行くね。はい。貸してくれるかな。貸してくれるかな。じゃあ行ってみましょう。行ってみましょう。てかさ、うん、前にさ、うん、バトルの時もさ、企画かぶせんだみたいな。あ、確かにネタバラシ怖くない？今思ったんだけど。確かに怖いかも。あ、そこが、ね、確かに何だったんだろう、あの怒り方何？多分真剣じゃないから。そうそうな子いた？あ、本当この子めっちゃ綺麗だね。筋肉あの子、この子もだみんな綺麗だった。みんな鍛えてる。なんか足を細いのさ、不思議だよね。確かにこんなにね、うん、体重もあるのに、うん、これさ、ちょっとかけてみたいかも。サナ、サナも、おう、いいんじゃない？え、かけんの本当に。やばい、ガチだ。なんかいきなり、いきなりなんか。いや、そう、お金かけてもね、変わんないんだけど。まあ、競馬確かに知識ちょっとね、あるもんね。そう。カエナちゃん、ソナがかけるってよ。そうだよね、知識もお母さんないのか、調べてくればよかった。ないのか、ね、うまあ、初めてなの。確かに、分かってたらね、もっとね、楽しめたかも。お金ない。お金ない。かけるお金なかったの？そうだ。え、でもちょっと、かけたりする。やばいよ。いいけど、いいのそれ。え、何が？いい、いいじゃないですか。私にもう、貸すなって言えないよ。言えなくなるよ、それ。言えない立場で。いや、でもかけてみたいかも、やっぱり。なんか今めっちゃ、いいの？ 1、2 番の子がめっちゃかっこよかったの。人の感じで大丈夫です。でも気持ちは、気持ちはめっちゃある。あ、気持ちはめっちゃある。じゃあ、そしたらかけた方がいい。気持ちが大事なの。100円。100円？100円。1、2の子にね、入れたいの。あ、1番、2番、うん、でもちゃんと予想した、うん、あ、でも確かに、ちょっと待って、1番、2番しかちょっと待って、ちゃんと見た方がいい。え、じゃあちゃんと見て予想したら貸してくれる。 いきなりお金出てきた。これだと4番と5番が結構出やすい。あ、そうなの？そう、やばいか。あ、え、これはさ、これを貸してくれるの？いい。1400円も？ちょっと半端。一例じゃなくてもいいよ。ダメだ、ちゃんと。いいなって思って。大丈夫、自分のお金なくなっちゃうけど、この分。家庭だから。増やして返すって。はい、増やして。家庭。勝つね。え、カエナちゃんついてたら。私負けてる女だから今。いた。やばい、ライブ前みたいなやったことないだろ、ライブ前。ないです。あ、じゃあ頑張ってくるね。じゃあ頑張ってくるね。レンオちゃんと。ありがとう。あ、勝てそう。勝てそう。勝てる。勝てそう。めっちゃ勝てそう。勝てる。勝てる。勝てよ。ありがとう。勝てるぞ。お、ありがとう。行ってこよう。行ってこい。頑張るね。必ず勝利を。はい。はい。戻ってこい。はい。どこにあんの？なんか上の方に。あ、見た。なんかすっごい、いきなりでなんかすっごいなんか空に。だってさ、さっきまでさ、お前クレープなんて。そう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 。結構これ怖かったよ。え？クレープ食べたら間違いだったの？気持ちが違うんだよ。だから怒られてたのに、なんかいきなり。全然気持ち、え、でも、え、だから気持ちが大事なの。気持ちだね。だから、ソナが気持ちって言葉を発した瞬間に、あ、気持ち、気持ちがいい。かけたいんだ、みたいな。うん、あ、いやいやいや、ポッケから永遠にお金が出てきた。ちなみに、これはかけまあ、せーで、これちょっと、今実際私お金がなくて、うん、お財布の中に。だから、時間がなくてかけれなかったっていう体で、あ、オッケー、一回回収だけして。オッケー。でも、結果としては1400円。お、その場で普通に、いよいよいよ、はい。
しかもやっぱポケットから出てきたね。しかもさ、なんで1400円なの？なんで確かに中途半端。たまたま余ったお金が掴んだお金が。何だったんだろう。いや、本当に渋る気配も全くなく。なくね。貸していただいて。そうだね。でも確かにさ、お前言えなくなるぞみたいなのは言われたね。うん。だからうち今日はもう言えません。貸してって言われても。いやでもこういう企画だから大丈夫。もう今後は言える。今日はね。あ、そうだね。はい。細かいなさんはちゃんと貸して。そうだね。いやいやじゃなくなんかもう、うん、ね、積極性にバーンって。いけろいけろみたいな。うん。お前なら貸せるって。うん。ちなみに今どんな感じなんだろう。ね、状況がね、締め切りが出てから戻らないと。何時締め切りなんだろう。今、あ、締め切り1分前だ。あ、ありがとう。これ逆に返したらどういう反応するんだろうね。ごめん、かけらんなかったって。確かに。あんな、原価継ぎみたいなされて。ね。でも意外と分かってくれんのか。どうなんだろう。あ、締め切った、締め切った。締め切った。じゃあ戻りましょう。チェーン5が一番高いらしい。じゃあもうちょい、締め切っちゃ、今締め切ったから、これ上なのかな。そう、6回だから、じゃあ5分後ぐらいに行こう、また5分後？うん、あ、オッケーオッケー、あ、そうですね、そう確かに確かに。これ次のさ、やつはどうなるんだろうね。取れ高って言ったらダメなのかな、もしかして。取れ高のためだったらかんじゃないなみたいになるのかな。あ、確かに。さっきもさ、なんか取れ高のことさ、一回掘って。あ、確かに確かに。だから、ね、むずいね。勝ったことにしたいって言ったら貸してくれるのかな。前回、カイナちゃんそうだったから。あー、確かに。どうしよう、ダメだった。勝ったことにしたいのって。あ、オッケー。勝ったことにしたいってどういうこと？どういうことなの？勝ったことにしたい。確かに今回賞金とかないもん。そう、ないから。流れちゃうから。なんそうそう言ってみる。ちょっと落ち込んでるんだけど、落ち込んでる。女優にならないと。そうだよ。すごい、すっごい見てる。うん。始まって今そんなの当たってるかな。あ、時間？時間。え、ちなみにかけるとしたら何番？なんか5がさ、5と4がいいって言ってたじゃん。で、1、2もやっぱ自分の間だったから、うん、1、2、5。多分2が最下位から。ええ10番。え、めっちゃ荒れてる。ダメ、10の子って人気じゃなかったの。うん。え、あ、2じゃん。後ろ。もうめっちゃ後ろだ。人気だったもん。なんで1にめっちゃいいと思ったんだけど、本当に思ったんだけど。本当に思ってたんだ。傷ついてる。うん、あの、オッズに2が入ってる。1個も入ってる。悲しい。やばい。配当金がすごいよ。配当金が配当金。これさ、夢に見んだよね、結構。いやだ。めっちゃ、配当金高いやつで、うちが300円とかかけてて、シャーってなる。夢結構見るんだよ。あ、そうなんだ。初めてからこれ。起きて本当に死にたいもん。夢だったんだ。こんな思いをするなら生まれてこなきゃよかった。そんなに。そうなのか。バット入りすぎでしょ、朝から。もうかけらんなかった。そういう時もある。ただ貸してくれたんだけど。金も貸してくれ。え、貸さなくてもいいの？じゃあその次かけるなら。あ、そういうことか。じゃあ見てみて、パドック見てみて、あ、この子いいってさっきみたいになったらかけたいかな。いい。そうそう、いいの。いいの。ね。そりゃね。それはなんでなの？気持ちがあるのは大事だ。勝てたいとか、勝ちたいみたいな。ああ、そういうことか。別に自分のお金がなくなっちゃっても。そう。最後に物を言うのは執着心です。勝ちへの貪欲な希望。それと執着心です。諦めない奴が勝つ。勝ったことない人。おい。次が4ですか。ほんとだ。お、1万8000だ。うーわ、おー、ありゃりゃ。でもこれ15、7、3連単で1万8000なんで、100円でも1万8000戻ってる。やばやばいね。15、7、1個も入ってないよ、うちのやつ。
ゴーもカイナちゃんが言ってくれたやつだし。え、ちなみにカイナちゃんの予想は何だったの今回。で、しようとか言ってたんだけど全然してなかった。あ、私してない。一緒に楽しんでた。本当に1年いいと思ったんだけど、本当に18000円。やばいね。意外とマリちゃんもね、お金のことになる。いいなーって。いいなーって。あれ覚え、忘れられない。あ、ちょっとちょっと暗くなってきたんで移動しました。はい。次が4なんですけど、ちょっと移動してたらパッと終わっちゃって何も見れなかった。はい。なんで今ちょっと4は飛ばして、うん、5番の、予想だけしておこうかな。あ、今。あ、確かにね。見て、インコいる。あ、そう、なんか、ちょっと、めっちゃ嬉しい。インコいる、びっくりした。すげえなところにさ、いいんだね。ね、すごいね、このおじさんたちが。で、うち一緒。この人たちが、競馬おじさんが集まる場所ではないから。あ、違うの。東京ドームの。そうか。そうだ、組み合わさるまででも、うん、そう、なんか、しかもさ、なんか子供が遊ぶ施設があるんだよ。試合見に来る人もいるじゃん、野球の。でも本当に全ての人が、そのアトラクションとかもあるから、ショッピングもあるし、ね、一応飛ばされてるよね、おじさんたちは場所が。こことここじゃん。あ、まあ、そっかそっか。一応隔離はされてる。よかった。いける。まだ4名しか。長いね。確かに長いね。長い長い。そのイメージある。20分と30分全然違うよね。小学生の中休みみたいなもんだよ。20分と30分全然違う。でもさ、小学生の中休みでさ、バーって外行って遊んでたらすごくない？20分で。すごい。20分で何するのって感じだよね。何してたの？あん中でさ、ドッジボールとかやるわけ。今もう、試合もできんよ。めっちゃ元気だよな、普通に。授業を受けてさ、あれだよね、一番後ろの人がこうやってボール取ってさ、準備するやつ。うちよくやってた、このさ、なんかお皿にボール入ってんじゃん。ボールこうやって。あ、こういう。あ、そうだよ。たこ焼き食べたいんだけど。うわ、食べたい。遠いんだよね、じゃん。あ、たこ焼き確かに。あ、もうご飯のためならどこにでも行くから。どこへでも。お願いします。じゃあ、たこ焼き買いに行きます。銀だか。あ、でも私たちには任務があってですね。はい。次は、うん、君だ。そうです。僕です。そう、さっきね、でもソナと話してて、懸念点が出てきて、その、取れ高にしたいから、っていうのだと、ちょっとあれなんじゃないかっていう。本気でそのやってる人にしかやりたくないみたいな言ってたじゃん。そうだからどうしようと思ってて、なんかね、この間はあれだったのか、賞金が欲しい。そう賞金が欲しいからだったんだよ。どうする。ね、どうしようと思って、あ、お金で説得するっていうのは、それこそ前さ、その賞金5万円があったから、その、ああ、なるほど。だからうちが増やして、そしたらウィンウィンじゃないっていう。ああ、いいかもね。そう。絶対勝つからってこと。うん、絶対勝ちたいし、その取れ高にもなるし、でうち本気だからみたいな。で勝ったらじゃあ全部あげるし、もちろんみたいな。うん。うん。ああ、いいね。そうそうそう。じゃあそれで行こう。うん。言い任されないようにしなきゃ。ね、あんたき、本当にね、なんか私厳しいんだよね、なんか私に。何なんだろう、あれは。でも声もできないしね、なんか変にさ。ああ、そういうこと。確かに。あ、ちょっとタピオカやった。あ、タピオカ。すいません、一瞬忘れてました。今緊張。私も買いたいな。ということで次は、次は、あ、そう、私が、その取れ高のために一体勝ちたいから、お金をちょっと貸して、いうあれです。はい。失礼します。本当に。何？で落ち着いて喋るんだよ。あ、分かった。でも私に対して怖いのよ、あの人。すぐ私のこと普通に、多分その簡単に言い任すこと、そう、言い任すことできると思ってるから、ちょっと負けないように頑張ります。でも私も言えないから、多分。確かにフォローから。そうか、できないのか。怖いよ。気持ちが大事だ。気持ちね。オッケー。あ、6もいい。ただいま。
おかえり。おかえりなさい。もう始まってます。え、何列目かけてる。5列目。お、え、かけてんの、うん、あら。あら。じゃあちょっと待って、5は来てない。8が来てますね。あ、でもうちがかけてるやつ、今全員前にいるんですよ。前全員前の方に。え、いる？え、すごい下がってない。1位はどう？1位。で、まだわかんないから。お願い、見えない見えない、お願い、数字が見えない。1位に8か12が来れば、お、8じゃない、8じゃない、1位も8じゃない、え、じゃあダメじゃん、1分8、あ、もう8作ってるよ、4だ、4だ、はねえ、もうさ、マジでやめれる、やめれる、やめれる、4が頑張ったね、引退です、ケイが、ほんとに、あら、あら、でも3位に予想してた方が1位だったから、そんな大外れではない。4、4か、1位4か、イエーイ、泣いちゃった。まあ、たこ焼き食べる。そうだね、たこ焼き食べてエネルギーを今多分いっぱい消費したからエネルギーが入ってきた、頭のね、そうそう、ありがとう。え、いや、でもセンスはいい。あ、ちょっとなんか、やったー、あ、たこ焼きくんが待ってたよ、たこ焼きくん、探しましょう。え、でも予想しようよ、うちなんか予想したくなってきたから。え、かえなちゃんは次はかけないの？かえなちゃんはかけない、かけないかな。今かえなちゃん自信なんでなくなってんだよ。あ、違う、さ、今だけさ、なぜかさ、三連服にしたんだよ、これ。え？え？え？今日当たってるかも。え？え？ちょっと待って、ちょっと待って。これ、これフォーメーションで買ったから、私あんま分かってなくて、フォーメーションの三連服の仕組みが。うん、ずっとターンでやってたから。あ、確かに。一瞬行ってきていい？え？え？当たってるかも。ちょっと待って。やばいな、待って。わかんない、わかんない。なんで三連服にしたの？いけない。え？え？わかんない、なんか。やばい、やばい。でもさ、ボンさん三連服にいつもしてるって言ってたよね。あ、本当に？うん、言ってた言ってた。て三連服の方がその一二じゃあすごい顔が。あれ、さっきまであんななんかあれだったのに。笑ってくえ、ちなみにさ、何円かけたの？これ100円だよ。え、トータルは？600円。600円か。うれハッピー。絶対増えるじゃん。これでもさ、めっちゃさ、少額でも普通に嬉しいかも。そうだね、自信になる。じゃあちょっとここで待ってて、はい、ちょっとじゃあカレー、待ってギュッて持ってもらってくるから、ちょっと待ってろ、ここで、はい、待ってます。え、ちょっと待って、え、なんかさ、前までさ、うん、2000円とか買ってもさ、いや、うん、まあまあとかだった。うん、確かに最近負け続きすぎてめっちゃ嬉しいんだけど、これやっぱ勝ちということがね、まず嬉しい、増えたお金大事でしょ、ほら見てください、働かないで増えたお金やめろそういう、ノーロード、イエスマネーノーロード、イエスマネー、やだ、ノーロード、イエスマネー、その T シャツ作れば働かないでお金増やせるよ確かに確かにじゃねえんだよ。実際になって戻ってきたよ。おお、すごいじゃん、すごいじゃん。2140円になって戻ってきた、600円がすげえ、やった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 、やった、やった、楽しいね、よかったね、すごいよね、5位以上だ、勝利の飯と行きますか。もう、ありがとうございます。ぜひ。すごい。そんなところ置いといて大丈夫？ちゃんと管理した方がいいんじゃない？そうだね。
まあ、ポケットなんだ。ポケットなんか5000個ぐらいついてるからどこに入れたか。5000個、うん、よし、OK。 じゃあいただきます。気持ちよく食べれるわ、やっと。わー、いい、嬉しい。食べよう、食べてから食べよう。どう、かいなちゃん的に今日終われるもん。いやいや、まだ終わらない。あ、やだやだ。お、うま素直だわ、これは。何うま素直って。うま素直。何うま素直って。素直さんのやつ。素直さんが、うん、TikTok でやってた、うんうん、貧乏飯 TikTok とか、うん、やつで、うん、素直さんだけが一生こすってる。うまそうなのって。ずっとかいちゃう。いい匂い。かいなちゃんがいい匂いなの、嬉しい。めっちゃいい匂いする。本当に？だってうちここにいて、え、今日風呂入ったってさっき聞いたんだよ。ただ隣にいるだけで、なんかいい匂いするなみたいな。どういうことにしようかな。その風呂入るといい匂いしすぎちゃうから。あー、いいんじゃない。いや、ダメでしょ。来るよ。ちょっとかけてない。何も予想もしない。あ、じゃあお金で。お金の確認の仕方。私お金持ってるかな。じゃあこのトゲを一緒に神経で立てる感じで。そうだね。で、結構その流れで勝手にかけちゃうの、うん。すごいよ、さっきのやつ。75万だ。3連単75万1420。すごいね。すげえ、これ3連服でも15万5460。これマジでさ、やばくない？このさ、いくいな、単にしとけばあと50万かみたいな。確かに。だから服ちょっと嫌なんだよ。でもこれ思っちゃう。いや、うちは服にする。次、高橋さんの教えを。あ、高橋さん、そう。じゃあ私は家族でね、ちょっと紙とか用意してね。なんか用意してね。なんか欲しい。住民票しかないな。住民票。なんか一応なんか身分証明がそのすぐなくしちゃうから、身分証明書。住民票持ってるの大丈夫かな。絶対住民票もなくしちゃうじゃん。いや、住民票まだなくしてない。住民票なくしても大丈夫だし。なんか最近また財布なくしてさ、今イヤホンの財布もさなくしたんだけど、お父さんに、まあ、お父さんめっちゃ怒られた。この年でまた、待って、ちょっと待って。生キモが、生キモがローブ痛い。かわいい。一番がいい。体重は重い。10時55分。あ、めっちゃ余裕ある。15分に走るから多分5分前ぐらいだけど、50分ぐらい。やばい、全然家族も入れてない。あのおじさん負けたんだよ、きっと。でもずっと見てる。生負けも、うん、だよ。いいな、こうなりてぇな。負けもだ。でもさ、意外と泣き早くない？うちより全然早くない？私の方が生け物なんか自己肯定感下がるの、結構一瞬早いと多分。いや、僕生け物なんでみたいな顔してるけど、意外と動き早いから。あ、そういうこと。そのテスト全然勉強してないよって言ってちゃんといいと思ってて。そのタイプか。そうか、自己肯定感します。決めた？うん。うわぁ、ちょっと待って。あのさ、このレースあるじゃん。このレースさ、その勝ったことにして、うん、ちょっとなんか取れ高、うん、にしたいから、そのなんて言えばいいの、勝ったことにして、その私、そのカイナちゃんとは別で、まあ、カイナちゃんが勝つのはそのなんて言うの、うん、何回か見てるじゃん、うん、私が勝つのってあんまさみんな見てない。あ、はいはいはい、でさ、また別の取れ高になるわけじゃん、うん。だからその勝ったことにして、そのいい感じの取れ高、うん、そのいい動画にしたいから、うん、ちょっとお金をさ、今さ貸してくれたりする？あー、いい。え、いい。あるけど、うち今そんなないよ、うん、ちょっと待って、今1300使ったから、うん、ちょっと待って、そのドカーンと勝った風にしたい。そのカイナちゃんはさっきさ、
あーそういうことか。2000円ぐらいだったじゃん、うん、あ、私は1万とかってこと。あ、そう1万、あ、まああるっちゃあるけど。え、これ帰ってくんの。いや、返すもちろん。わ、ピン札だ。その返すよ、もちろん。うちはちゃんと。いくら1万でいい。1万でいい。1万買ったって1万何円買ったって言いたいから。はいはい、そう、2人にもサプライズ。そしたらさ、2人のいい反応も見えるじゃん。あ、じゃあ持ってていいよ。あ、ありがとう。やった。え、嬉しい。じゃあこれ次あれかけたいから、うち普通に。あ、OK、 1万ぐらい。じゃあ OK、はい、助かる。大丈夫、落ちたりしない。それしない、絶対しない、大丈夫。4来てる。3は上がってこい、上がってこい。あ、3もいいんじゃない。え、あ、いいじゃん。めっちゃさ、今んとこ順調ではある。お、うん、私も今んとこ順調。すごいじゃん。頑張れ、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 頑張れ。上がってきてる。すごい。すごいすごいすごい。あ、ぎゅーっと上がった。なんかすごいね、すごいね、上がってくるね。おい、すごい、ありがとうございます。取れました。え、マジで、マジで。え、ちょっとまだわかんない。何。あ、見えなかった。うん、嬉しい。カルちゃん2回連続すごいね。やっぱ競馬なのかな。やっぱ競馬だね。熱心。え、ちょっと待って、うちも当たってるかも。だから、そっか、いろんなことがある可能性があるのか。そうだよ。え、確定で3、4、2。え、来た、取れた。3、え、だって3連複だもん、うち。すごい、すごいじゃん。行こうよ、行こうよ。ねえ、行こうよ。行ってきます、行ってまいります。カメラも。で、これさ、多分誰も気づいてなかったけどさ、うん、から今言うけどさ、それ多分かけてるレース違うぜ。見してみ、だって名前違ったもん。ほら、うち、東進ブリザードメモリアルだけど、ちょっと違う。ほんとだ！激スプリントになっちゃうから、また8レースかけてたよ。ちょっと待って、ちょっと待って。いや、気づいてなかったからよかったけど。いや、どっちにしろ、どっちにしろ。ちょっと待ってよ、そんなことある。ちょっと待ってよ、これ気づかれちゃうな。え、マジでさ、これやんの何回目、本気で。本当にちょっと、ね、待ってよ。まあどうせ外れてるんだよ。いや、でもうち勝ったから。勝った。1万円勝ったし、勝ったけどね、勝ったけどね。かいなちゃんから会長お金で2人を驚かそうと思います。ちょっと本当は負けてるんですけど、まあいいです。しかも負けてるってミスってミスって、大丈夫、ミスって。顔作ってちょっとミスったことも頭の3分の1に残っちゃう。いけじゃあ行くなったんですけど、はい、
勝ちます。あ、勝ちましたよね。すごいすごい。だって今日普通に2連続3回ぐらい。はい。いくらがいくらなのか。ね、そんななくない1300円ぐらい使って2100か今だから700円ぐらい戻ってきた。あ、まあ、すごいすごい。最初の失った7000円を戻してきてるあ、確かに確かに。7000円というかもうほぼ1万円失ってたから3回ぐらい負けて、うん、すごいじゃん。戻ってきてはいます徐々に。やっと。え嬉しい。マジですごい才能ある。これやばいっしょ。まあ私はねこれをね使う人ではないんで、うん、あ、ちゃんとね、そうちゃんとねここで終わりにするというのが私のお切りですから。なんかつまんないですよ。え、次が自由ですが、どれ、あそこだよ、あっち壁にね、ある。 あれこれはさ、お金は借りれた、借りれた。え、これでもさ、どっちどっち、これ本当に当たったの、ちゃんのは。うち、うん、あ、取ってない。借りれたお金で、そうってことか。普通に、うん、そのレース始まる前に、うん、そのまだドーンって開けられてないから、うん、取り高にしたいし、うん、2人をびっくりさせたいから、うん、そう借りていいって言ったら、うん、もうそれをオンオンに。渋ったりとかはなかったんだ。おお、あんまなかったね。でもさ、すごい乗り気ではなかったよ。あ、でも、ね、ああいいよ全然、うん、何それみたいな感じで、うん、返してくれるんだもんねみたいな。あ、そうなんだ。でもその前はさ、うちガチでかけるって言ってちゃんと予想してたからもあるかも。あ、確かに確かにね。そう、私はついてくみたいな感じだったら多分無理だ。あ、ちゃん自身が自分の気持ちで動いたから、うん、こっちに協力してくれたみたいな。マジでちゃんと予想してたから。うん、確かにね。え、その1万何円だっけ。1万610円が借りれたぞ、うん、めっちゃ貸してくれるね、うん、まあとりあえず全然いいみたいな。なんか想像以上ね、うん、まさか1万マジでさ心配してたじゃん、その取れ高のために貸してくれるとかあるかどうかみたいな、うんうんうん、ね、してくれたね。貸してくれた。なんか意外だったね今回は。確かに、うん、額がね、かなちゃんお金なくなっちゃってんだ今日。正直まだあんのかな、わかんない。なんかこれ買った分しかない説ある。ポッケから1万円出てきて、ほんと、いや、なんか何円持ってんのか謎。さっきさ、マリンちゃんとも話してたんだけどさ、意外と貸してくれるからさ、やっぱなんか本人は気にしてないんだねっていう。どういうこと。そのお金のさ、貸し借りっていうか。あお、今回の企画さ、その人のお金でギャンブルとかはダメだよって。確かにだからそれに関しては分かってもらえてないかもね。あー、やばいね。確かに多分確かにお金貸すのとかあんま渋らないタイプではあるよ。そうだね。でも1万円だよ。あ、でもまあ返して、これ返すあれだからたらだからこの後、うん、どうなるか。そうだね。怖い。やだ、うちじゃん。大丈夫大丈夫、これはね、三人で あいつがやってることだから。あ、そうだね。大丈夫。あ、来る。普通にね。来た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 。始まったぞ。誰だ。六。八。あ、帰ってきた。音？これ8。今が8。うん。次のレースは、はい、飛行機見ながら露天風呂、成田空港温泉空の湯。わあ。自由です。すごい。多分旅行大好きなんだろうね。1万負けてほぼほぼで戻って2500円くらい戻ってきたので、うん、戻したい。おあ、いいね。本当に戻してたら、でも冷静にね、うん、
を結婚していきます。はい、お願いします。19時5分とかに走り始めるらしい、はい、あ、そうなんだ。19時ぐらいかかる、ね、あと20分ぐらいあるわ。いやでもな、いいな、なんか1回かけちゃうとさ、かけたくなっちゃうよね。あ、そうなんだ。まあまあ、お金があるならかけたいなら、そういうツボにハマってる、うん、思うツボだ。でもね、そうだね、いや、でも出てくる。あ、ほんと？よし、行きます。お、行く？はい、あ、じゃあ誰かついて行って。すごい。え、何です、それ。ね、うん、なんか、うん、弱い、なんかね、うん、これ、勝ててるの結構すごいことなんだよね、うん、すごいよ、勝てて。すごいことなんだけど、うんうん、なんか、その戻ってくるお金がさ、まあ、2000円とかね。あ、そうか。いや、まあ、嬉しいんだけど、じゃあ行ってきますよ。はい。え、これあと何分？え、待って、やばい、今本当に時間ない。50分。あ、そうだ、今からあの一番さっき借りれたので、うん、それ書きようと思います、はい、でも意外とマジで時間がなくて、そう、次にやるのは一応ちゃんと言うと、かいなちゃんのお金で勝手にかけちゃう、そうっていうやつです。まあ、かけないですけどね。そう、実際はね、私たち1600円なんてもうかけないですよ、うん、でも自分たちのお金かけるのやばいよね。え、やばい、何円かける。いや、でも全額かけた方がいいんじゃない。パイナちゃんは全額かけてたじゃん、マリンちゃんのお金を。え、じゃあ1610円かけるってこと。かけるしかない、私たちのお金で。もうかけなくていいのか。いや、でもかけないと券がないのか。え、どういうこと。かけないとあれだよね、券がないから。え、かけた風でいいんでしょ、だから1600円。うん、え、券なくて大丈夫かな、カイナちゃんに。確かに、カイナちゃんに。てか、カイナちゃんってさ、返してとか言うのかな。言われたら。でもまだ返してって言われてないから。そうだよね、大丈夫。え、ちょっと待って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 、あ、そっか、券買わないといけないんだ。そう、待って待って。え、券、そっか、買わないといけないの。え、じゃあ1610円本当に必要ってこと、うん、え、じゃあ3人で3500円。え、持ってる？下ろしてくるしかないかも。ちょっと待って。いや、下ろしてきて、うちで予想してるから。予想お願いしますわ、うん、え、やばいよ、本当に時間やばい、やばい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 。え、ある ATM すぐそこに。コンビニがね、ある。あ、ある。やばい、マジでやばい。なんか時間ない。なんで時間ないの。3番いいですね、3番いい気がしますね。終わった、もうちょっと。やばい、でもかけに行くに困るから、もう行かないとやばいじゃん。ちょっと待って。一応ね、お金ね、用意できました。これ、かいなちゃんの1610円、はい。はい。で、これ、あの、私の1610円。はい、なんとか10円。もう、無理だったじゃん。なんで、無理でよかったってなってたの。だって、券、なんでだよ。券ないのね。時間ない、時間ない。え、やばい。今日、あー、朝ネタですね、本当に。みんなでね、頑張ってんの、本当に。かけると、うん、あら、かけれました、よかったです。じゃあもうね、今かけに来た。お、そっか、飛行機見ながらの天風呂、成田温泉、空港、成田空港温泉です。はい、はい、冷静な対応。いくらかけたんですか。全部で1200円。おー、うん、僕はなんか本当に死人がゴロゴロ出るような掛けをしたい。そうだ、びっくりだよ、ね、あ、びっくりした。それなのか、びっくりした。これさすがに止めないといけないやつ。結構想像プリキュアなんだけど、それだと私の中のハリソンさんってプリキュア出てくる敵みたいな。ハリソンにファンつけんだよ、絶対。おー、始まってる。始まっちゃったよ。これちゃんかけれた。あ、来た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 。締め切り1分前とかだったんだけど。始まってる。え、危な。9レースです、ね、はい。やばい、かけてない、うん、私が真ん中で見てて大丈夫。大丈夫。え、今逆に1、3なんだ、12、6、先生も1位に何が来ればいいの。ねえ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 、1、2、3、1、4、4もある。え、4上がってきてる。
競馬ってね、まだわかんない。わかんないね。最後にならないと。本当に競馬ってのは。競馬ってのはさ。ああ、ダメだ。おお。一十何？一十。ギリは来た。え、ちょっと待って、これめっちゃギリって負けたかも。レース終わったこれ。終わった終わった。え、何を見てたの。やばい。え、ちょっと待って、うちこれめっちゃギリで負けたかも。うわ、何番ですか。お、お、113だ。え、10さ、そうそう、当たったの。うん。え、10ないよ。え、すごい。え、2位だよ。じゃあこれ連服だから大丈夫。え？え？ダメじゃない？大丈夫だよ。え？これ当たってなくない？え？当たってね。え？いや大丈夫じゃないよ多分。え？なんで？一回行ってみた。まあ一回行ってみた。この三つがここ早い。早いかも。じゃあ行ってみよう。え？これさ当たってないのかな？なんか今さ負けたんだけどさ、実はさ。何？お金なくて、うん、その飼いなちゃんのお金でかけちゃった。え、どういうこと？飼いなちゃんがさっき16,000円一旦、あ、16,610円一旦貸してくれたじゃん。うん、そのお金でかけちゃった。マジでごめん。え、いくら負けた？え、待って、いくらかけた？え、いくらかけたの？いやでもなんかそのなんかかけたのは実はその1,200円しかかけられなくて、うん、それがその。その時間がなさすぎて、そのもうなんかそのちょっと適当にその最初のその人気順とか、そのなんか自分的に良かったのっていうか、なんかあんまりなんかそのちゃんと決めれずに、その4番だけとりあえずいいなと思って、それ以外はちょっと適当に決めてそのかけちゃったんだけど、その1200円だったけど、その計算もできなくて、その時間なくて、うん、16,610円をちょっと使ってしまった。ごめん、本当にごめん、本当にごめん。いやまあいい、いやよくないけど、適当にかけんのやめよ、本当に。あ、て、うん？そう、いいよ、別にもう、そう、1200円はいいけど、うん、その、適当にかけんのやめよ。で、それ当たんないよ、それは。だって適当に数字やっても。適当にかけんのがやめてほしいってこと？さすがに、もう失礼だな、その馬とかに。え、お金は？それはいいよ。あ、お金はいいの？別に。あ、馬に失礼？いや、馬、いやもうなんか、なんていうの、そのダメだよ、気持ちがないとダメだよ、その適当にやるのは本当にやめよう、何においても。あ、わかりました、すいません。え、時間がなかったらもうかけないでいいから、もうそれ。あ、適当に考えないとダメだ。あ、かん、すいません、確かにそこはちょっとかけたかったけど、ちょっとその焦っちゃって、はいはいはい、ちょっとやっちゃった、まあ、それははい、すいません。そういう時もないです。すいません。ないけど、でも本当に、次やる？またやる？いや、もうやりません。もうやんない？はい。でも次もしやるってなったら、もう自分のお金でもダメで、適当にやったら。あ、自分のお金でも適当にやったら当たんないもん、そんな。じゃあカエラちゃんのお金でもし真剣にやったら。それはいいよ。え、いいの？いいの？いいよ。あ、いいの？勝てたらなおさらいいけど。あ、負けたってか、負けた？負けた。負けんね。え、ちょ、でも聞いて、3だけ入ってれば勝ってたの。入れときよ。10あったし、なぜか10と12入れちゃって、なんか適当に、でも入れたくなるよね、10と12。だから入れたくなっちゃった。でも3は正直オッズ1位だったよ、123がね。でもオッズ、そうだね、なんかちょっと冒険し、なんか焦っちゃって冒険したくなっちゃったっていうか、ごめん。まあ、その冷静になれない時はもうやめた方がいい。はい、すいません、そうします。まあまあ、まあ、じゃあとりあえずカイナちゃんのその、はい、ちょっと行ってきますか。はい、行きましょう。じゃあちょっと待ってて、ね、外で。あ、オッケー。あれ、あれ、あれ、あれどうしました、あれどうしました、あれ、カイナさん、ノーマニーですな、本日。やっぱそうですよね、知ってました。
まだ同じところに入れたらダメなのか。そりゃそうやろ。全然いいと思ってて今まで奇跡的に当たってた今まで多分。え、そういうこと？やば、どこに入れてもいいんだと思って。違うよ。そんなん誰でも当たるじゃん。やばい。そしたら私さ、10と12をね、別にさ、うん、びっくりした。これ当たってたらもうどんな世界かと思っちゃった。もう赤字だよ競馬場。さすがに。え、どうだった？はい、これ無理。めっちゃ適当にやってて、おい、適当っていうかその入れてて、普通に番号どこでもいいんだと思って。あー、1、2、3とかでもね。そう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 。今まで当たってたのが結構奇跡に近い。この投票権は的中していませんって。あー、そんなこと言われちゃうの？恥ずかしいよね。恥ずかしい。みんなの前で言われるんだよ。上めっちゃ人いるもんね。なんか機械の声もでかかった。すごいマジで片目すごかった。機械声でかいもんな。この投票権はお前さ、声でかいよ。情けない。はい、え、今ね、じゃあカイナちゃんが払い戻しに行ったんだけど、うん、最後なんだっけ、お金を盗む、お金を盗むふりっていうのをね、最後にしたいと思います。ふりですからね。あ、そう、ふりです。そう、これがあれだよね、一応ネタバラシの合図っていうか、うん、そうだね。だからあれだ、カイナちゃんのお金うち持っとかないと。ネタバラシで。はい、はい、これをね、出して遊んだふりをして、これを出してネタバラシです。じゃあ、あれ今お金どんくらい残ってるの？いくら？あ、いくら？ね、あ、1万円がこんな。もともと1万円だったんだ。こんな色になってきたね、緑色。いや、そんなことないですよ。ちゃんと綺麗な千円札です。千、あ、まだある。そのチェックの仕方やめて。え、500円あった。お金のくらいひどいな。すごい、2000円あるよ。え、マジ2100円ある。うわ、すげえ、2100円あります。え、すごいじゃん。まあ、1万円だったんですけど、元は。でもね、今日3回ぐらい勝ってはいるからね。2回。あ、2回か。すごいじゃん。でもいつもだって外れてる。待って、うち誰を言ってもただくじ刺しちゃうんだけど、どうすればいい？いつも外れてるのにって言おうとしたいな。そうだって、意外と刺し人間だった。だからね、当たってはいるしね。うん、すごい、声でかい、声でかい。頑張ったね。頑張ったねって何？幼稚園生みたいな。競馬における頑張ったねって何なの？さっき競馬の人にも言われたんだけど。あ、頑張ってるね。でも頑張ってる。予想って頭使うじゃん、普通に。それは見てて思うよ。それをねぎらってくれてるのか。そうだよ、優しさだよ。どうする？ということで2100円です。残りで今9列終わって12まであるんだよね。12まであります。最後行きたいな、普通に11とか。今もう10がちょっとあれだから、時間がもうある。これか、さえなちゃん、あれ喉乾いた。乾いた。買ってこい。買ってこい。あ、いいね。ね、クレープめっちゃ美味しかったよね。美味しかった。あのね、ブラウニーおすすめです。ブラウニー。うん。わあ、絶対うまいじゃん。か、10やんないのか。クレープでも見に行きます。あ、いいな。いいクレープでも最近食べたしな。見たい人募集してます。見たい。はい。もう一回食べたい。え？もう一回食べたい。食べたい。気持ちだけね。あ、すぐ高級。食べれるかもね。かな、これは。こうクレープって何やってんの？あれ、もう一回やって。何やってんの？あ、やってる。何時までやってんの？ということでさ、すごい、すごく、はい、ということで運に恵まれてるんですけど、はい、お金をやっぱり置いてんでくれたので。そう、さっきね、マリンちゃんと次お金取るシーンだねっていうのを撮ってたから。あ、そっかそっかそっか。そう、次の最後ラストの仕掛けです。ちなみにさ、うちさ1万6000円さ、結構かけようと思ったの、うん、したら計算もできないし、その時間もなくて1200円しかかけられなくて。
あら、でもなんかカイナちゃん的にはその金額とか関係なくお金はかけるのはいいんだけど、なんか適当にかけるのやめようみたいな、そっちに怒ってて、そうなんか気持ちなんだ、うん、なんかお金じゃないのかな、ちょっと。あ、なるほどね、うん、自分のお金が減るとかそういうことじゃなくて、そういうことじゃない、なんか確かにさっき言ってた通り、うんうん、そのなんか、ま、今日その構成できないかも。そうだね、うん、なんか私たちがやっぱ思ってる多分思考がね、もう元々気持ち重視の方なのかなかもしれないね。そうだね、確かに何なんだろうね、その分かってもらうっていう私たちの思いは届かないかもしれないね。そうだね、あ、そっか、そういう反応だったんだ。だからあんまさ、やっぱりコロナに2万円借りてるとかを申し訳ないとかあんまり思ってない説はある。そうなのかな、ちゃんとそのパチンコにちゃんと思いを込めたからみたいな思ってそうじゃない。そっかそっか、勝つ気でいたから、そう別にそれが間違ってるとは思ってないみたいな感じで。でも実際返してはくれたんだよね。それはさすがに周りにあんだけ返せって言われて、逆にあそこまで伸ばしたのはすごいぐらいだけどね。え、そういうこと？ちょっと感動しちゃったけどね、普通に。だから感動すんなって、普通だから返すの。なんか一応その、ほらもう洗脳されてる。そういうことはこれなの？うん、それで。いやでも私は洗脳って思いたくないから、まあとりあえず一旦これ盗みますこの1000何円だっけ？これは2100円。そう、カイナちゃんを構成できなくても一応企画は最後まで取ろう。まあそうだね、そうだね。ん、1100円でさ、大丈夫かな盗むの。まあ大丈夫か、お金を盗むという行為自体がやばいもんね。あ、そういうことか。そう、なんか1万円とかじゃなくて、じゃあ2000、ん、2100円、2100円取ってみるということで。はい、最後これ。これが一番最後。オッケー。結構ネタバラシのきっかけの仕掛けになります。そうだね。気づいてんのかな、今まで結構そのなんかおかしいなみたいな。どうなんだろう、なんかあんまないけど。じゃあこれで最後ね、これでとどめを刺してみましょう。カイナちゃんから気づいてくれるとね、一番いいね。あ、確かに。それで私たちが、まあ、実はありますけど。でもそれ気づく以外の方法がなくない？だって今全財産置いてって、うん、確かにね、次かけるお金ないから。そう、ないってなるから、そう、気づかないあれがないよ。確かに。じゃあ絶対気づいてくれるか、うん、クレープは何のお金で買ってんだ、じゃあマリンちゃんマリンちゃんマネーかな説濃厚、濃厚っていうかそれしかない、うん、でもなんか踊ってるから今ね、こんなことしてるよ気がするで私には全て見えてますこれ一応カイナちゃんのお金。あ、そうだ、これ16000円、これはカイナちゃんの一応借りたっていう手のお金、はい、でこちら、カイナちゃんの残金全て取ってみますはい、盗むお金です、はい、レープ姉妹だ、もぐもぐシスターズ釣りなよ、もぐもぐシスターズ、うん、ちなみにさ、終わった？10レース今までちょうど終わった。オッズどんな感じ？3連単が4800円、結構高いね。高いね。11かける、うん、ええ？しまったんだよな。え？ないんだけど。やばいやばいやばい。音がないじゃん。お金が？クレープに使ったんではなく。使ってない。やばいんだし。やっぱり。あのね、それ想像してたんで。二人で話してたよ。聞いてみたら本当だったよ。え？マジじゃない。え？僕待って。思い出して今。みんな。え？わかんないよ。わかんない。ああ確かに、一回止めるでもここにあった気がするよね。え、私お金出して置いてきた。でもお金出してないもんね。お金出してなかった。あった、うん、ない。カニ、え、カニ1回どうしたっけ、うち。え、わかんない、マジでわからんマジで知らん、そこは。え、飛んでたりしてない？え、ずっといてんの？あ、トイレ行っちゃったけど、実家に。え、でも、手製品持ってない、全部ポケットに入るでしょ。なんでポケットに入るでしょ。すごすぎるでしょ。え、え、確かによそ見しちゃってたかもしれない。え、そういうこと？使
そんなったはなくない取られた時あるの。でも人はそんなとこ置いてあるの。いや、そうないね、さすがにないですよ。いや、でもあるよ、だってこと。どっから取られたの。どっからなくなった。誰かに取られたかもよ、マジで。Oh my god、本当に。多分さ、ミリオンクレープの近くとかに置いといたんじゃない、なんか、うん、でさ、誰かに取られたんじゃない。置いてなすんで、そんなことはしない。誰だよ、取ったやつ。取ったやつ誰だ。あそこに出したの。だって何に出してもらう気ままにいた。だから私はもう何も一切出しませんっていう気持ちで、テープに行ったの。それはそれだ。テープ組んで行って、出すわけ。そこで食べて、クレープ売ってるときにお金も出さない。ああ、出さないと。これ何？あれ？え？なんだこれは。タイムスリープ。なんだこれは。僕の計算してる。え？え、これ違う。おい、誰だよ、取ったやつ。私でーす。まゆちゃん、間違ってんじゃないよ、私。わぁ、びっくりした。なんか今日マジで、やったら金なくなるなと思ったんだよね。え、そうだよね。いや、なくなるっていうか、なんかその、なくなるなと思った。そうだよね。え、今日なんかやたらさ、お金とかさ、めっちゃ借りられたりさ、しなかった。思い出して、お昼のこととか思い出して、なんかそうだからお金借りられたなみたいな記憶ある。貸したかも。そうだよね。貸したわ、貸した貸した。え、なんかさ、ちゃんにさ、お金貸してみたいな、そう言われた。いいのそれ。うん、全然いい。すいません、それ三人知ってます。その事実三人知ってます。何だろう、本当に。はい、今日の本当の企画、クサイドルほんまかいなをこらしめようでした。イエーイ。こちら本当にやめようって言って。いや、ね、やめようよ、本当に。もうさ、何を教えちゃダメだよって。そうそうそう。ちょっとだって今確認で出しただけだ、数字があるの。でも今日ずっとポケットに入ってたじゃん。ポケットに入れるのいいですよ。でもポケットが多分盗めるよ。トライダーもなんかもうやったら。あとね、あ券売機に忘れちゃったって。いや、それはあったよ。100円出てきたもんね。それはあの注意じゃん。今だって盗んだじゃん、うちの不注意で。そう、そう、あの、このね、企画の本当のあれを話したい。ちょっと姿勢直してもらっていいかな。え、こんなやってんじゃん、これ、うちのね、これやるんですか、じゃあ。まあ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 、ね、あの、今日の本当の企画は、そのカイナちゃんが今までやってきたことを、私たちが同じことをやり返して、カイナちゃんに、これはやっちゃダメなことなんだっていうのを心から分かってもらおうっていう企画。君のお金のだらしなさの構成企画です。それです。今身に染みて分かった。これでさ、お金を取られたら焦るしさ、嫌でしょ。カイナちゃんは会社のお財布からお金を取ってかけたりしてる。したけど、したけど別に。でも私のお金を一瞬その2万円借りて買ったことにして5万円もらおうとしたこともありますよね、前回の対決で。真剣なのは分かるよ。その勝負に勝ちたいからお金をその1回嘘つくっていうのは良くないことじゃん。勝負に勝ちたいの。あ、そうだから、その5万その5万欲しいっていう気持ちで嘘ついちゃダメでしょ。今同じになってるから。あ、そうそう、同じ。そう、嫌だったでしょ。それ分かってほしくて。嫌な人間なって。いや、でも本当は撮ってないから。本当は撮ってないから良かったよね。同じことやってた。あ、私もやめようって言ったら、乗っけんの。いや、乗っけんのは確かに言ってたけど、私たちは分かってほしかった、普通に。じゃあ分かりました。分かってないでしょ、その態度は。分かってないよ、だって今日気づいてないし、まず全然分かってないですか。そ
かもお金普通に貸しちゃうし。そうね、そう実際ね、なんかさ、やられ自分がやることはさ、やられても許すとかさ言ってるの。だからその気持ちはめっちゃ分かったよね。まあそんな感じではあったね。うん。なんでそんな不満げなの？何が不満なの？だって1610円ちゃんから。いやもうそれはいいんだよ。何が？いいの？それはもう使っちゃいましたとか普通にやろう。普通にやろう。普通にだから競馬で言うから。いや競馬したじゃん。でも競馬でいつもなんかギャンブルでカイナちゃんがそういうお金を取ったりとかしてたから、やっぱそのギャンブル中に同じことされたら嫌だよねっていうことを伝えたい。伝わってるの？普通に自分の趣味でやってもらうのは構わないんだけど、この人からお金を借りたいっていうのは範疇を超えてるのね。エンタメなっていう、やめ、いやしっかり言ってるしょ。いや言ってたけど、なんか今そこで怒られても私たちはやってきたことだから、新海奈ちゃんがだからそれで怒るんだったら、なんかもう怒ればよかった。怒ったじゃん。この企画が生まれたのは自分がお金を盗んだりしたからっていうことは分かってる。私のせいってこと？私のせいっていうか向かってきてるの？向かってきたのはそうだけど、もともと発端はカイナちゃんがお金を取ったりとかしたからでしょ。で、私が悪いです。お金を取られたのは私のせいで、乗っけないでって言ってんのに3人がやってきたかもと思う。じゃあ私が悪いです。乗っけたのは、まあ、確かにもう、まあ、言われてたからちょっと待って。今日だってさ、たまたまカイナちゃんが人のさ、あのお金を借りたりとかなかったからいいけど、割と毎回あるじゃない。私のお金だから。別に一人でやってない。気持ちがあったから許してほしいってこと？言ってない。気持ちはみんなと違うやつって。なんでそのヘラヘラしてんの？いや、ふざけてるように見えてんだったらあれだけど、別に私たちはふざけてないよ。企画自体はこうあるけど、本当に思ってる。うん、はい、すいませんでした。だって実際自分もさ、いっぱいお金借りてきたりして返すお金がさ、すごい溜まってるでしょ。それはどうする？カイナちゃんの信頼もどんどんなくなっていくんだよ。いや、メンバーからの信頼なくなっちゃったらどうしようの？会社からも。だからそうやって人からお金を借りて、そんなに、そう、みんなの前は良くないんじゃないってことが言った。視聴者の前で来てくるでしょ。ここじゃ動画にしなくてもいいじゃん。ちょっと止めたから事務所でやる。動画にしなくてもつまんなくない？一回止める？なんか外だし。止める？どっかで話す。別にみんなかけたくもないでしょ。私別にやりたくないとか言ってる人もいるし、今日はいいやみたいな。